下です、今回はですね、ラクジョブでどういったゲームプログラマーが採用できているのかという実績についてちょっとお伝えしていければなと思います。で、ゲームプログラマーで今必要とされているのがやっぱり Unity を使ったゲームプログラマーってかなり話はすごく多いんですけれども、そういった Unity を使ったゲームプログラマーの中でも、やっぱり5年以上の、Unity5 年以上っていうわけじゃないんですが、ゲーム開発としては5年以上の経験者を探していらっしゃるところが結構多いです。やっぱその技術の向上もあったりとか、あと Unity もどんどんバージョンも新しくなっていくので、やっぱそういう貪欲でかつゲーム開発っていうものをずっと分かっている方が必要だという会社さんが多くてですね、やっぱネイティブアプリで表現できる内容もだいぶ増えましたので、そういった意味ではやっぱりコンシューマーゲーム経験されている方がいると一番いいなという話があります。で、今回募集された会社さんの方はもうすでに何社、何本か自社で制作され、で公開もされているというところで、もちろん受託のお仕事もやられているんですけれども、そういった自社タイトルっていう、やりがいもあるような会社さんで、そちらの方で募集させていただいて、最終的には2名ですね、内定が出ました。1人はUnityちゃんとやってる方と、もう1人はUnityじゃなくてどちらかというとコンシューマーゲームの方をメインでやられた方で、独学っていう感じではあったんですけれども、それでもやっぱりネイティブアプリの方でちょっといろいろチャレンジしていきたいという方が採用されました。で、ジャンルの方もですね、いろいろと今増えてきてまして、パズルの方とかですね、音ゲーなどいろいろとやられているところなので、ちょっとこれからどういうふうに広がっていくのかすごい楽しみだなという感じでございます。プログラマーの方を採用したい、実績興味ありますよという会社さんなどありましたら、こちらの方までお問い合わせいただければと思いますので、よろしくお願いします。